でもですよ、皆さん、この人はもともと超高性能住宅作ってたわけですよね。作ってました、作ってました。世の中に高性能な家って呼ばれる前から、実はですけど、今でいう G2 グレード以上のものをずっともう20年以上前ですね。わざわざなんか遠いスウェーデンからそういうパネルを輸入して、組み上げて、作ってました。だからわざわざ海外に視察に行ってですよ、交渉して、日本に持ってきて、日本で普及した。だから、これ過言じゃないと思うんですけど、これ日本が高性能住宅の時代に入った本当先駆けのような方じゃないですか。そう、ちょっとね、走りすぎてたかもしれない。そういうことです。そう、走りすぎてましたね、多分。だからその時の小倉さんだったら、今の自分が作ってる家が断熱等級5なのか6なのか7なのか、G1、G2、G3 どこなのかっていうの多分すごく探求してたと思うんですよ。してました、当時ならね。当時の僕が今ここにいたら、めちゃくちゃしてました。